早速ですけれども、ポルトガルって言ってもどういうイメージですかね、ザビエルさんだとかですね、あのヒナワジュ、バスコーダ・ガマさん、概要です。ポルトガルは大きくですね、この首都であるリスボンと北にポルト、これが第二の都市なんですけども、この2つがメジャーですね。世界平和インデックスっていうのがあります。実はこのポルトガルっていうのはさっきの平和インデックスの中で世界第2のが出している世界医療制度ランキングです。で、191カ国が対象になってるんですけども、その中でも世界第2位です。で、気になる物価ですけれども、日本の東京の、2割程度安いかなと思いました。これは不動産の住宅価格のトレンドを追ってみました。はい、こちらが住宅の販売数です。まあ、どれも傾向としてはどんどん伸びています。これ何の指標なのかって言ったら、ユーロ全体の主な国の住宅価格、平米単価あたりの住宅価格って言ったらいいですかね。はい、これを高い順に並べてますと。そしてこれはじゃあ賃貸に出した時にどれくらい取れるんですかっていうね、その賃貸価格の月あたりの高い順に並べたものです。で、その結果じゃあ不動産投資という発想で置き換えた時に表面利回りはどうですかと。こちらとポルトガル大使館の経済参事官です。で、現在この投資だとか貿易に関する一番のトップの方です。Thanks for the invitation to be here.はい、これね、グラフで、見て分かる通り、過去ですね、2011年12年、リーマンショックの影響ですけども非常に悪い時がありましたが、非常に今リカバリーしていると。まあ、企業がですね、ポルトガルに進出していく上で一応ヒアリングをした時に、なぜそのポルトガルが優れているか、アトラクティブで、ね、魅力的かということをこのグラフで、まあ、示しているものがあります。で、このビザの目的はもう単純にですね、海外からの投資を奨励しているということ、主なメリットをここに挙げております。誰でもですね、気軽にこのビザプログラムを申請できるわけではございません。いくつか条件があります。そして申請のプロセス、これが基本パターンです。じゃあ、他の国々でも同じような投資移民ビザあるんですけども、そことの比較をね、せっかくなんでしてみたいと思います。一つはアメリカです。アメリカグリーンカード有名ですよね。オーストラリアも非常に人気ですね。で、お隣ニュージーランドも似たようなプログラムがあります。一つは、不動産をこの会社から買っていただくという前提にはなりますが、をつけてます。この下の振れ幅を抑えてるわけですね。ここが一番不動産として大きなリスクなので、ここをまずミニマイズというかなくして、上の部分はね、いくらでもこう売れるようにはしていますので、ここは非常に大きなポイントかなとは思っています。ビザのお話とこの不動産の購入を一緒にしたのがこの A なんですね。で、実質タダでこのヨーロッパの永住権が得ることができるというスキームです。あとは銀行融資のお話を少ししておきます。これも多くの方からご質問を受けています。減価償却、日本の税制にのっとって申告が可能なんですね。